ですか。元気があれば何でもできる実況アナウンサーの柿野孝弘です。今回はですね、追肥師班の側近として頑張っていらっしゃる比嘉さん、この方について紹介をしてみたいと思います。さあ、それでは早速お届けいたしましょう。さあ、ということで今回はね、比嘉さんなんですけれども、本来であればね、ここに比嘉さんが登場して比嘉さんに直に喋ってもらいたかったんです。ちょっとお願いをしたんですけれども、ご本人本当にね恐縮しちゃって、やだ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 っていうんで、ちょっと実現しなかったもんですから、私から見た比嘉さんというのをね、ここで皆さんに紹介をしたいと思います。比嘉さんはいつも私の同期でやります追肥師班の受けを取ってくれているね、本当に素晴らしい、もうナイスガイの人なんですよ。私よりね若干年は下なんですけれども、本当にですね素晴らしく、もう素晴らしいナイスガイですよね。どんなそのナイスガイなのかということなんですが、まずねとても明るいの、ものすごく明るいんですよ。で素直なんですよ。でこの方はいろんな格闘技を経験してるんです。打撃系、例えばカンフーであったり太極拳であったり極真空手であったり、さまざまな、カポアラもやってるのかな、さまざまなね格闘技、打撃系のね格闘技等々を経験して、そして最後に合気道に行き着いたんですよ。それも追肥師班の下でやってるわけですね。ですから岩間の技を彼は継承しているということになるわけなんです。で、追肥師班の横に立つとそんなに大きさは目立たないかもしれませんが、追肥師班がね、だいたい100キロぐらいなんですよ。だから大きいんですよ。ですからね、比嘉さんも大きいんですけども、ちょっとその大きさがね、クローズアップされてないと思うんです。でもね、本当に私よりね、私の腕が2倍ぐらいあるんですよ。腕がとにかく太いんですよ。で、明るいでしょ。素直でしょ。でも、打撃系の格闘技も経験してますから、本当にね、奥が深いというか、いろんな様々なものを持ってるんですよ。で彼は日本人なんですけども、ご両親日本人の方なんですけど、ブラジルで育ってます。ブラジルで育ってます。ですからね、いつかはねブラジルに帰っちゃうんですね。でも今のところですね、日本で仕事をされてます。でね、このね仕事ぶりもすごいんですよ。会社のね社長がもう話さないんですね、比嘉さんがあまりに仕事ができるために。で比嘉さんはね、マネジメントをやってるんですね。マネジメントもやってるんですよ。グループ単位でですね、いろんなその業務に携わっているんですが、比嘉さんのグループってものすごく成績がいいんですって。で比嘉さんってね、決してね押し付けないんですよ。みんなで楽しくやるんですよ。みんなで楽しくやるからミスが一番少ないんですって、比嘉さんのグループが。でもうそれ社長知ってますから、比嘉さんを絶対話すもんかということでね、話さないんですよ。比嘉さんも一度ねブラジルに帰りたいってお話をされたみたいなんですけど、社長がちょっと待ってくれ、もう少しいてくれということでね、今も日本にいてくれてます。いてくれているおかげで、我々もですね、私のこの YouTube でも追肥師班の受けを取ってくれてるわけですよ。で彼はね、いずれそのブラジルに戻って、合気道も普及させてくれるとは思うんですが、お兄さんがいるんです。お兄さんもね実業で素晴らしい人なんですって。すごい人らしいですよ。で、お兄さんの仕事も手伝ってくれというね、お兄さんからも仕事を手伝ってくれって依頼があるぐらい人望の厚い人なんです。人望の厚い人、これがねまずプライベートでしょ。で、合気道においても本当に真摯な気持ちで、取り組んでます。何年って言ったかな、ちょっとね忘れてしまいましたけれども、とにかく長い間ですね、岩間の合気道を勉強してるんですよ。ですからもう剣術もできるし、当然その体術もできるわけですよね。本当に追肥師班の、いい側近として、頑張ってくれてます。いつも私もね話をするんですけどね、気配りがまたすごいのよ。気配りがすごいの。いつもお土産持ってくるんですよ、みんなのために。で稽古終わってからですね、みんなでお茶飲みながら比嘉さんの持ってきたねお菓子を食べてるんですよ。でいろんな話をするんですね。で一般の稽古終わってちょっと休憩してお茶飲んで、その後に私のこの YouTube を撮るんですよ。その時に、やはり受けのうまい比嘉さんということでね、比嘉さんにお願いをしているわけです。で比嘉さんのお父さんが比嘉さん以上にすごいんですって。もう他界されたみたいなんですけれども、もうねブラジルでしょ、
ですからその肉体労働なんですね。で日賀さんよりもごっついんですって。もう日賀さんのね腕を、まあ、今度ね私の腕とまず比べて比べてみようかなと思うんですね。私の2倍ぐらいあるんですよ。でその2倍ある日賀さんよりも腕が太いのがお父さんだったんですって。もうすごいらしいです。ナチュラルパワーです。ナチュラルパワー、日賀さんもナチュラルパワーなんですよ、うん、ね、例えばバーベル上げるそういった力強さではなくてナチュラルな力強さがあるんですね。もう腹からガッと出るような、そういったねナチュラルパワーというのがありましたですね。本当にごっつい。私も一回ね思い切ってちょっともろ手で持ってって言ったら動けませんでした。あまりの力強さに。それだけのものを彼は持ってます。持ってるけれどもすごく謙虚ですから全然その前に出てこないでしょ。本当に追肥地藩を立てようというかね、追肥地藩のためにというのがね本当に技にも現れているというか受けにも現れているというかね、そんな感じがします。ですから、まあ、今後ともですね比嘉さんが受けを取ってくれると思います。本当に比嘉さんがね受け取ってくれて私も安心してるんですよ。嬉しいんですよ。まあ、それだけのものをね比嘉さん持ってますし比嘉さんの人となりをね皆さんに伝えたいなというふうに思うんですよね。いつもねどこに行っても比嘉さんね人気者なんですよ。追肥地者が必ず比嘉さんを引っ張って例えば講習会等々に出かけるんですがそこで一番人気なのがね比嘉さんなんですって。追肥地者よりも人気者らしいんですよ。屈託のない笑顔ね、そしてその真面目さね、貪欲さ、そしてその押し付けがましくない本当にその素朴なと言いましょうかね、そういったところがねあるんですよ。私こう喋ってて嬉しくなるぐらい人間性素晴らしいものがあるんですね。ですから、まあ、今後とも追肥地師範ともともですね比嘉さんにも期待をしていただきたいし、いずれですよこのですね YouTube にもちょっと参加してもらいたいなというふうに思ってます。まあご自身ね謙遜して僕はいいですよ僕はいいですって言うんですけれどもねいずれこのね動画を通してね比嘉さんのね人間性というのを皆さんにねぜひお伝えしたいなというふうに思ってます。今後ともねその追肥地師範ともどもですね比嘉さんのこともよろしくお願いいたします。今回は、追肥地師範のですね、良きパートナー良き側近であります比嘉さん、この方についてご紹介申し上げました。このあたりでご無礼を。元気ですか？元気があれば何でもできる、元気があれば発信もできます。実況アナウンサー柿野孝彦です。よろしくお願いいたします。バカさん